皆さんこんにちは。狭山愛の中の人、ラブちゃんです。今回はお悩み相談企画です。お SNS で視聴者さんにお悩みを募集したところ、たくさんお悩みが届きましたので、はるかに解決してもらいたいと思います。任せろでは早速やっていきましょう。はい。おてんてんのサイズやちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってね、ごめんね。ふみりおてんてんって何？分かってるよ、分かってるけど、ふみり何？おてんてんって呼ぶの？おてんてんって呼んでんの？おてんてんってこれから呼んでいきますので。あ、そういうことね。はい、あ、まあでも確かになんかちょっと便利だね。P 入れないで済むから。じゃあそれね、はい、続けてください。サイズや形に自信がないって質問がすごく多くて、これはどうでしょうか？なるほど。いろんな女の子友達と話してても男性が思ってるほど気にしてる女性の方が少ないよね。やっぱそう例えばサイズとかもそうだけど見た目なんかじゃあ例えば色とか形とかもさ人それぞれなわけじゃない。大きさだけじゃなくってでそれも全然ほんと10人十色だし、それに対して何か思うってことは私自身もなくって、例えばなんか男優さんとかでも本当に毒キノコみたいなおてんてん、そうおてんてんの人とかいるわけ。なんかやたら頭が大きい人とか、あとなんだろう、なんかこうブツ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 ってなんて言ったらいいんだろうな、なんかちっちゃいイボみたいなのがこうついてる人とか、そういう人見たことある？そうでそれ実際そう男優さんでもそういう人いるの。じゃあいざこうね撮影しますってなった時とかにこれちゃんと検査して別になんだろう病気だったりとかなんかこう悪いものじゃないっていうのは分かってるんで安心してくださいってそう最初に確認というか説明がされてからそうなんですねでスタートするのね。不安なんだったら実際に検査してみてでそれが安全なものっていうのを相手に伝えたら別にいいと思うし、推奨男優さんっていうものは、こうリクエストというかできるんですけど、それに関してはねおてんてんができるだけこうちょっとこうエコなサイズはい、女性に優しいサイズでってお願いしてるんです。なんで？あんまり大きすぎる人だと結構私その下半身がデリケートだから結構痛くなっちゃうっていうのもあって、優しい可愛らしいおてんてんの方をお願いしますっていうのは実は言ってたりする。大きさが気にならない人の方が絶対多いよね。いや本当にそうなんかよくさ十分細い女の子がもう最近太っちゃってとかって言ってるけどどこがみたいなのあるじゃん多分男性もそれめっちゃ思ってると思うんだけど本当そのくらいの感じだと思う。何がそんなに気になってんのって女の子は思ってる。気にしなくて大丈夫、自信持って。ラブちゃんが好きすぎて他の女性に興味を持てません。どうしたらいいですか？ありがとう。普通にこれ嬉しいけどでも逆にむしろ私からしたらずっと好きでいてっていう話でも強いて言うなれば例えばさ、じゃあ私なんかもねもう最近だともうほんと煉獄さんが好きすぎてもう煉獄さんみたいな人いないかなってさ、もうそもそもいるわけないんだけど待てよ、でも善逸も結構捨てがたいんだよねなんていうかでもだから要はね私もやっぱそうやってさアニメのキャラクターだったりとか書くものに対してとかねめっちゃ好きだなーってなってるけど、実際の男の人に会った時とかにやっぱりねなんかこの人こういうところ素敵だなって思える場所を、探す努力とかしてると結構やっぱキュンってすることはいっぱいあるし、なのでねこの悩みをこうくれたそこのあなたもねきっとそうやって思える人見つかると思いますのでファイティング。最近おてんてんが元気がないですなんかまだおてんてんに聞き慣れないなるほどね。これは本当信頼していいなって思うことが一個あって、かの有名な石井男優さん、シミケンさんが言ってることは私ねこう客観的に見ててめちゃくちゃ本当ためになるなって思っていて、実際なんだろうこう現場でお会いした時とかにも本当ねこう過去いろんなどんな過酷な現場でもやっぱりこうやらなきゃいけないっていう場所がたくさんあったけどこれで乗り切ってきたっていう話とかも聞いたことあるんだけど、でもこれに関しては中身をちゃんと言っちゃうとちょっとシミケンさんがねいろいろ自分のこうご自身の動画だったりとかなんかそういう本を出されてたりとかするので、それのちょっと妨害というかね天才みたいになっちゃうからあんま言いたくないんだけどに
すごいね載せてて、で、ざっくり言うと本当睡眠と食事と、あとは本当やっぱトレーニングはめちゃくちゃ大事らしい。シミケンさんの動画見たりとか本とかマジでね読んだ方がいいと思うよ。現場の時に食べるっていうのがあったりして、それとかも絶対ね本当に効果あると思う。筋トレで言ったら骨盤底筋群をちゃんと鍛えるっていうのはマジでね、そのシミケンさんだけじゃなくって男性も男性もって言って私さしちゃった、吐いてないよ点々。そう、男性も女性にとってもマジで大事なところだから、そう努力ですね。努力あるのみ。彼女との夜の営みがマンネリ化しています。どうしたらいいですか？そうマンネリもよくあるお悩みなんですが、これをねこう打破するにはもうごくごく簡単な3つのことを試す、はい、これにつきますね。1つ目、これは、環境を変える。例えば、じゃあそれこそ旅行に行くとかっていうとホテルだったり、温泉に行ったりとかすると思うし、あとは、普段ねお家でのデートが多いのであればあえてラブホテルに行ってみるとか。一人暮らしでさやってたら別に自分の家、お互いの家でできちゃうわけじゃない。でもあえてラブホテルに行って、でラブホテルに行くと結構場所によると思うけどコスプレの衣装が用意されてるところとかあったりするから、なんかそれでちょっとこんなのあるんだなんて言って自然にねコスプレもできるし、でじゃあ例えば温泉に行けば、浴衣になるでしょ。でそれもやっぱちょっとお互いなんか色っぽいなってなってちょっとこう気分が高揚するし、でじゃあ別に温泉じゃなくてもどっかホテルに泊まるってなったらバスローブって絶対普段着てる人の方が少ないじゃんたまにいると思うけどなんかもうワインこんな人とかねあんま見たことないでしょ。でもだからだからやっぱバスローブってねなんかやっぱねこうちょっとアダルティーなねなんかこう雰囲気出るし、やっぱそういうのでこう環境雰囲気をね変えるっていうので全然ね気持ちが変わるので、まずそれが1個目。2つ目、香りを変える。やっぱりなんか人間ねなんていうの、香りってめちゃくちゃその記憶だったりとかいろんなスイッチに重要なところがあって、なんかこの香りってすごい落ち着くなとか、なんかすごいテンション上がっちゃうなとかいろんな香りがあるんですよ。でアロマとかもさほんとその効果が香りによって違うから、やっぱちょっとねそういう雰囲気になりやすい香りっていうのもあるので、そういうのを例えばなんだろうアロマディフューザーとかで置いてみるとか、あとはなんだろういつも使ってるボディシャンプーで体を洗うんじゃなくって、ちょっとこうハイブランドのちょっとセクシーないい香りのするシャワージェルとかを使って体からねちょっとこういい香りを漂わせてみるみたいなのもねすごくおすすめでございます。はい、3つ目、相手をめちゃくちゃこうときめかせるっていう。そう結局さそのマンネリの根本ってお互いにこう特別感がさちょっと薄れちゃうことじゃん。やっぱりね女の子はねこうサプライズとかにも弱いし、こう分かりきってるだろうとは思っててもやっぱ言葉に出してね褒めてもらう、なんか「あーね」って言ってくれたり好きだよって言ったりとか、言葉にすることでキュンとする瞬間ってめちゃくちゃあると思うから、でそのサプライズでお花ほんとベタだと思うけどねマジお花もらって嫌な気持ちになる子そうそういないからね。そういうのでちょっとこうそのサプライズ感キュンを演出する、そういうことするとその後っていうのはね結構盛り上がるかと思います。手を振ってきたり彼女いるって聞いたりボディタッチをする女子は役があると思いますか？ほう、なるほどね。いわゆる思わせぶりな感じの態度を。この悩みを相談してくれた方っておそらくいやそれはきっと脈ありだよ頑張ってっていうその背中を押してほしいのかなって今思ったんだけど、正直そうやって背中を押してもらわないとアタックできないなって思ってるぐらいだったら最初からやめた方がいい。だってなんかいいなってお互いに思っててもタイミングとか悪かったらやっぱうまくいかないし、そもそも女の子ってこう
ちやほやされてたいから、いろんな人にね思わせぶりな行動を取る子多いよ実際。めちゃくちゃ多いよね。で別にそれがなんか計算じゃないからそう自分のファンを増やしたいだけってそうだからなんかそれにこう惑わされる男性が実際多いのもしょうがないと思うし、でもそうは言ってもめちゃくちゃちゃんとこうアピールして押してたら、意外に最初はそんなつもりなくって、ただ誰にでもね構わず思わせぶりなことやってただけだったのが、あなたのことを好きになる可能性も全然あるからね。好きなのか好きじゃないのかっていう時が楽しい時期ではあるから、今はそこを楽しんでもいいんじゃないかな。確かに。だからどっちかだね楽しみたいならそのままにしとけばいいし、なんか本当は付き合いたいって思ってるんだったらもう何も考えずガンガン行った方がいいよ。はい。保証はできない。そう、保証はできない。保証はできない。好きな女の子から1ヶ月未読スルーされてるけど諦めたくないです。なんて送ればいいですか？これは諦めた方がいいんじゃないかな。でもね、ぶっちゃけ私平気でね、全然好意的な人でも1ヶ月とか未読スルーしちゃうの。そんな私ですらこれはすぐ返そうとか思うのがあって、例えばなんだろう、すごい行きたかったご飯屋さん、有名店とかさ、なかなか行けない場所ってあるじゃん、レアな場所で、そういうところをこうピックアップして、でこの予約取れたんだけどみたいな連絡は割と私すぐ返すの現実だけど。そんなもんだよ。それで言うとそう最強なのが、結局さ既読スルーとはいえどほとんどの人が既読スルーなわけよ。長押しとかすると全部中見れるし。でただこう LINE がさこう一覧になった時に2行分ぐらいはさ長押ししなくても出てくるわけじゃん。要はそこでどんだけ興味を引くかなのよ。でこう私クラスぐらいになると誰が聞いても分かるようなさ有名店とかのお誘いあったりするけれども、それってさみんながみんな取れるものじゃないと思うし、めっちゃ先のことになっちゃうからあんま実践的じゃないと思うんだけど、高級ホテルのアフタヌーンティーっていう意外にお手頃な価格で取れるので誘ってみるのありだと思うよね。インスタ映えとかもするし。そうやっぱさよく見かけると思うんだよね、みんなどこどこでアフタヌーンティーみたいな。アフタヌーンティーに限らず映えるところとか期間限定でやってるものとかをその2行のうちに入れるのよ。レアな場所をもう丸々入れた上で来週か再来週とかって2択とかあげるとかね。最初の2行で勝負しろ。でも多かったんだけど、行為中におてんてんにゴムをつけると慣れてしまう時があります。どうすればいいですか？2つあると思うんだけど、要はそのおてんてんに装着する時間、その瞬間になんかちょっとふと冷静になってその間に萎えちゃうっていう、それは結構効く気もするんだけど、それはもうほんと簡単なことで、その最中もちょっとチューしたりとかして気分が下がんないようにすれば全然ね解決すると思う。もう一個の方はゴムをつけることによって生の方が気持ちいいのになっていうのをね味を占めてるからゴムつけると慣れちゃうんだよねっていうやつたまにいるんだけど、もうそんなやつはねいたす資格ない。もうそんなやつはいたすなもうエチケットを守れない男はねもうねいたさない方がいい。はい、これに尽きる。摩擦に関しては勉強でもなんでもないんだけど、裏これすっごいいいから。要はその摩擦でちょっとゴムずれ的なのを軽減できるってこと？そう温感ローションなんだけどてかマジさお前なんだよ突然何なの？パッケージも可愛いし化粧水と一緒に並べておいても問題ないしこの動画の中でなぜか自分のその親友が最近使ってるこうラブグッズを知るっていう、何この温感ローション。これちょっとこれはいYouTuber っぽいねこれちょっと待ってわかるかな。はい裏ラウラお前さ裏とかって言ってなかった？全然違うじゃんお前全然違うじゃねえかよ。3杯目ラウララはいって書いてあります。ちょっとあったかくなるの？女の子のその摩擦が起こりにくくなる。でもだから要はザ・ローションとかだと、確かにちょっと女の子は突然それ出されたりするとさちょっとって何が始まるのってなるから、
女の子向けの可愛いパッケージだったらね引かないだろうしね。ね、提供でもなんでもうん、ないです確かに提供でもないけれども、ワンチャン案件待ってます。ラウララさん、多分うちのふみじがめちゃくちゃいいプレゼン、案件として来たらめっちゃやると思うのでめっちゃいいですマジなんなんだよ。最後の最後で何でしゃばっちゃってんの。じゃあそんな感じで皆さんのねこうお悩み解決に参考になればなと思います。もっと来てたけど、厳選してのこれでしょ。例えばコメントだったりとかいいねの数がめちゃくちゃ多かったら第2弾的なものもやろうかな、はい、と思っていますので皆さん高評価と